ティングしてくれ。これいいの？どうぞ。ありがとう。あ、チーズが美味しい中の。これどこのやつ？満腹ベーカリー。へ結構有名です。まあ一個いいの？チーズうま。チーズがバラバラにうまいわ。いや美味しいはずやで。いただきます。食レポ？食レポ。断面は初めて食べた。ちくわパンの食感とちくわの食感が一緒やから分からへん。だからやっぱ一日経ったらあかんわ。サクサクじゃないと。サクサクの方がいい。パン